あ、どうも。あ、どうも。あ、はじめまして、よろしくお願いします。ミッキーと申します。お願いします。あ、お願いします。今やってたんですか、他の人と。あ、やってました。あ、すいません、なんか引かすような。はい、どう、よろしくお願いいたしやし。いたしやし。いたしやし。やしってわかります？わからないし。え、言うじゃないですか、あのメンタモヤジですよ、武器屋の。ああ、はい、うるさいやっしーみたいな、すごい喋る、あのうるさい A ボタンいっぱい押して話そらすなみたいな。あ、すいません。あれ全部スキップするのか。あ、スキップそうですよね。やっぱうるさいですよね、あの人。あの人ほんとムカつくんですよ。いつもいつも長いことばっかり喋ってから、ほんとにもうぶっ立ってますよね。ねえ、思わない、ね、思わない。お願いします。お願いします。女の子久しぶりだな、なんか。そうなん、最近なんか変な男ばっかりじゃないですか。ああ。なんかイケボイ式にみたいな。あ、どうもいますよね。なんなんすかあの人たち。え、そういう人たちになんか言ってないですか。そんな声なんやとか言わないですか。え、その声キモくねって。おお、すごい強気。あ、僕の声どうですか、ちなみに。いや、全然いいと思います。本当すか、よかった。なんかイケボの人にいつも見下されるんですよ。お前の声なんか気持ち悪いなみたいなね、なんか言われるんですよ。なんかイケボの声聞いててイライラする。あー、よかった、イケボじゃなくてよかった。いや、でもイケボでも面白い人は許せる。面白い人か、僕も面白くなろうと。いや、十分いいと思いますよ。あー、ほんと、失礼します。何やりますか。ガチマッチョやっちゃおう。やっちゃおう。部屋開いてきた。あ、リグマ。あ、リグマ、アシャリ、リグマ。あ、おいくつですか、ちなみに。もうすぐ16歳。あ、高校生なのかな。高校生です。高校1年生1年生おお、おめでとう。おめでとう。いや、受験成功したんやね、去年。成功したね。あ、よかった。だからスプラトゥーンやってんだ。そうっすね。あ、俺もちょっと頑張らなきゃな。え、今何歳ですか。今、13歳です。え、13、待って、ちょっと待って。中1ですね。もうすぐ中2ですね。やばい、若いぞ。いやいや、すみません、なんか子供みたいな。いや、全然。子供って言った？言ってない。あ、言ってない。よし。塗りたくる、天たく。やっぱ中学生ってテンション高い。あ、すみません、なんか子供って言った？言ってない。はい。もうガチやぐら C マイナスなんですけど、僕初心者なんですよね。はい、アサリやりてぇなぁ。いや、アサリ、みんなやりたがんだ、やっぱ。あ、マイルタパワー。このアイコンの、はい、鎖骨って、あなた。違いますね。あ、違うんですか、もう誘ってから。引っかかったー、引っかかったよー。すごい綺麗やなと思って。綺麗だよね。綺麗。これ、モデルさんかなんかですか。友達です。友達の鎖骨。そう、なんか、クリスマスのチキンにしたい。チキン。はい、チキン。チキンじゃないか。で、じゃあ部屋建てときます。なんで、あ、部屋建てるってなんか、エッチなこと言うんだ。いや、すいません。建てるとか言ったら、ちょっとなんか、ねえ。すいません。あ、あ、あ、なんか、すげえ、なんかいる。やった、なんこれ。なんかすごい絵があるんですけど、なんか、なんこれ、ガチャービッ2とか、なんこれ。これすごい、なんこれ、なんこれ。やった、よいしょ。生かす。オッケー、押したぞ。あ、じゃあレギュラーしますか。じゃあお願いします。あ、じゃあ僕入りますね。あ、どっちにします？どっちでも。あ、じゃあ僕入りますね。よいしょ。いや、嬉しいな。高校1年生、お姉さん、いいな。やっぱ、ちょっと変な話なんですけど、おっぱいとかも大きくなったんですか、じゃあ。いや、ならないですね。まだなんですかね、女の人って。いや、もう成長しません。あ、ただの貧血って言って。あ、友達とかはじゃあ大きい人おるんですか。大きい人はでっかいですね。うわ、なんなんそんなん、悲しい。何カップ、ちなみに。いや、それは言わないでください。すいません、となんか失礼なこと聞いてしまって。いや、全然。お願いします。あ、まだいないんですか。頑張ろう。彼氏さんとかいるんですか。じゃあ彼氏さんいませんね。ないんですか、珍しい。別れました。別れた。え、どうしたんですか。何があったんですか。嫉妬がすごすぎて。あー、なんかそういう人いますね。おね、僕の友達ももうなんか女と話すなとか男が言ってるんですよ。それはあ、女が言ってるんですよ。はい。
プラ、はい、もう男の人とやってるだけで怒るから。ええー、そんな別じゃんね。友達なんかあの先生、女の先生と話しただけで彼女に怒られたみたいな。やばくないですか。女の先生ですよ。女と先生と話しただけ。ファイヤーボンバーですよね。分かった方がいいって言うべき。いや、分かりましたよ。で、別れたんで、その友達の彼女を奪いました。よいしょ、うぜ。奪ったんかい。はい、奪いました。可愛いんでね。面食いなんで、面食い。この辺のキャバ嬢的なあれに。キャバ嬢とか、キャバクラとか行ったことないから分かんないですよ、女。金持っていかれそう、いつか。いやー、行かないよ、そんなとこ。このキャバ嬢扱いすんな。俺はキャバ嬢じゃない。いや、面食いだったらありえるかなって、その女の彼女が。そんな偏見ですよ、それは。その、面食いを敵に回して、位置で帰れると思うなよ。面食い嫌いなんで。ああ、僕面食いじゃないですよ。まあ、僕、すごい、中身見るタイプなんで。ああ、なんでいいと思う。もちろん。もちろん中身が大事なのさ。ですよね。ナイスです。はい。ああ、やばいやばい。ファイアボンバー。フィニッシュバラスター。よっしゃ、やったぜ。ファッキュー。あ、そうじゃなくて、たまに口が悪くなってしまった。すいませんね。一応、心がけてるんですけど。あいた！くそー、あのバカ野郎！あ、すいません。はい。やっと。こっちの方が口悪いと思うんで。あ、本当ですか？え、好きですよ、はい、そういう女性。何も包み隠さず気持ちを馳せる人。いや、素晴らしいと思います。はい。こうやって、ずっと、芋って、チャージャー、くそー！バカだね、あいつー！あ、すいません。一回、M やっときたいな。M って言うの？ま、マイクがちっちゃくなってる。なんでだ？あーって言って。あー。あー、ちょうどいい。ちょうどいい、気持ちいい。あー気持ちいいじゃん。マジだ。気持ちいいじゃん。さすが、そんな何もしてないですから、僕。何もしてないですからね。そんな変なことを想像しないでください。よし。なんかミッキーに聞きたいことあります？いや。何かないんですか、ほんま。なんかあなたのことは興味がないよ、みたいな。そんな距離取らないでくださいよ。なんか、部活は？あ、部活やってないです。スプラっす、スプラ。イカ部。サッカー。はい、帰って、すぐ修行しております。何部なんですか？サッカーです。うえぇ、ー、サッカー、ふぅ、やれ、なでしこジャパンね。もうやめた。なんで？さすがにやってきねえ。どうした？何があった？何があったの？言って。いやいや、部員男子40人で女子1人やで。うわぁ、乱行パーティーや。はぁ、41P やで、これ。待って、1人いないんですけど、味方が。メロンさん？はい。メロンさん、いませんよね、今。メロンさんいませんね、まだ。次ですね。腰痛いの？振ったの？振った。ちょっと。嘘。最近、彼氏とやった。ちょっと減りすぎ。彼氏とやった。彼氏、別れた。ああ、別に彼氏じゃなくてもですね。まあ、やる人はやりますもんね。そう。いいなぁ。その辺の人と。まだやったこと、変な人とやったって何？何変な人とやったって。何その辺の、道端に、来た人を拾ってきた。いやー、お前拾ったの？相当ビッチじゃん。Hey, bitch, yo, bitch。ああ、ボコボコさやろう。さてはビッチやったか、おにの嫌いじゃないよ、でも俺。ビッチの人大好き。俺やってみてぇな。気持ちいいんやか。腰、うる。腰と集中できねぇ。集中できんくなってきた。集中でき、そんなん誘うけんや。そんなん誘ったら俺だって集中できんくなる。ああ、ちょっとね。ああ、あんなことや、こんなこと。あんなことや、こんなこと。すごい。あんなことや、こんなことしてんの。すげぇな、マジで。いいなぁ。え、もうちょっと誘って僕も。お願い。いいよ。もういいの？関東来た。関東遠いよ。まだお金足らないよ。バイトしたら行くね、じゃあ。高校生になってから。ああ、惹かれた。うん。いいなぁ。スプラトゥーンでこんなことできんの？嬉しい。やべ。本当にただのビッチにしか見えなくなるから。いや、ビッチじゃん。え、冗談なの？なわけないじゃん。少女だ。あよ、逆に燃える。逆にそんなのからかわないでよ、僕はこれもだからって、そんなやってない。ビッチなふりしてないやん、ビッチなふりしたテイストやったか。やりてぇ。少女ならさ、なおやりたい。やばいやつって言った今。言ったよね。僕のこと今やばいとか言ったよね。言ったよ。ビッチのくせにこの。少女少女膜破りてぇな。あー、少女膜かけた。逃げろ。インコースを攻めて、逃げて。じゃあ、少女なら僕と初めての夜過ごしましょうよ。少女言ってください。非常意ってやつやってみたいです。
なんで男の人ってみんな基準意識なの？そうなんすか？え、やっぱやってことないんじゃん、ビッチか、この。ビッチやっちゃうって、なんか。何？いやいやいや。非常意外って言ってるやつ多いなと思って。なんでその話になるの？うわっ、メロンさん56ランク勝ちでー。こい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 。後編へ続く。最後までご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。それではまた明日、バイバイ。